ただきます。あー、美味しい。朝ってほんまにお味噌汁最高よね。うまい。お腹いっぱい。せーの、いただきます。野菜がうますぎる。カレーのスープ結構勝ちちゃう。うまいなあ。結構いいね。今日めっちゃ野菜取るな。ごちそうさまでした。